しょ。明日日曜日の夜から月曜日は台風で大荒れになりますから、避難場所を確認しに行きますね。めったに避難はしないんですけどね、今度は風が70メーターぐらい吹けば家がひっくり返ってしまいますからね。避難場所の確認に行きます。まだ行ったことないんですけどね。東館小学校になってますけどね。正門や。小学校、緊急避難場所にはなってますね。結構グラウンドが広いですね。車こっから入られないよな。こっから入る。こっから入るんですよね。東館小学校。結構広いですね。明日の夕方か昼過ぎに避難する予定にしてますけど、東館小学校安全な場所にありますね。初めて通る場所です。近くにいながら。
調べてないと大雨降ってからは大変ですもんね。そしてもう一つの避難場所、がん作りの川上哲治記念球場、野球場も避難場所になってますけどね、避難できるところはあるのか確認していきます。川上哲治記念球場入り口、門が開いてるから入ってみましょう。閉まっているのを開けるわけですけどね。ボランティア駐車場、人吉の災害の人たちのボランティアの駐車場になってますね。川上哲治記念球場です。ここは車で来ても車の中で待機する場所ですね。ということは東館小学校に決めましたとか言って、70メーター以上になると車も吹っ飛んでいきますからね。車から出ないとダメですよ。明日の避難は東館小学校です。
九州はね、期間、はいはい、どこも送れません。そう。何？でかい。
右斜め前方、山のくぼんだところ、五木村。この方角は指定市街地。